式マクベス。子供たちが空に向かい、両手を広げ、鳥や雲や夢までも掴もうとしている。その姿は昨日までの何も知らない私が。いつきマクベスです、お願いします。いつきマクベスです、お願いします。クリスマスですよ皆さん。どうですか、男の方、女落としてますか。女性の方は男落としてますか。すいません、ちょっと育ちの悪い感じで。まあね、年を重ねていくとちょっとね、異性のことを落としにくくなるんですよ。で、僕もなるべくね、こう女の人にモテたいから一生懸命考えるんですけど、考えれば考えるほどね、気になることがあるんですよ。ラブソングって効果ある？あれ、いつ歌ってるんですか皆さん。ラブソングってほんまいつ歌ってるんですか。じゃあ、あれですか、相手のことは知らんけど、会社とかですれ違ったりとか、同じ校舎ですれ違う可愛い子に向けてラブソング歌いますか。この声が枯れるくらいに君に好きと言えばよかった。チャリン、路上ライブになるよね。それ伝われへんって、相手こっちのこと知らんねんもん。じゃあ皆さん、あれですか、デート行って盛り上がった時に歌ってますか。なんか今の季節やったらね、お台場にクリスマスツリーでも見に行きましょうよ。あー、綺麗。来年も一緒にこの光景見ような。うん、ラララララララ、そう、うるさいよね。これはうるさいよね。ここじゃないと思う。でもね、みんながやってることもちょっとおかしいんですよ。皆さんは来年も見ような、ラブソング湧いてきた湧いてきたのを一回収めた後、ゆりかもめに乗って新橋で降りて、カラオケ館を見つけた後に、1時間半か2時間か迷った後に、今日お酒飲む、うん、今日はやめとくわ、え、これアイス無料でついてくるんですか、じゃあ部屋で頼みますね、ガチャ、うわうわや思ったらダムやん、ラララララララ、遅ない、ラブソングだいぶ遅くないですか。皆さんがやってることもおかしいんですよ。皆さん、あれか、お付き合いした瞬間にラブソング歌うんですね。僕と付き合ってください。やったやったやったよ。ああ、初めてのチュー。キス早ない？それキス早ない？付き合ってすぐキスやったら体目当てって思われるよ。体目当てって思われた相手にラブソングをいっぱい歌っても全然効果がないことは私が実証しております。じゃあ皆さん、ありがとうございます。じゃあ皆さん、あれですか、結婚してからその相手に対してラブソング歌いますか。例えば家で仕事終わってガチャって帰ってきたら、嫁はんが僕のために料理を作ってくれてると、ほんならキュンと来て、君のそばで見る君の夢は、ラブソング来いよね。これは家で歌ったらあかん、うるさいもん、選曲ミス。じゃあ皆さん、あれか、年越しそばで、年の終わりにラブを伝えるわけですね。年越しそばでもね、こう嫁さんが作ってくれた時に、お前、俺のために今年も一年ありがとうな、君を守るため、そのために生まれてきたんだ、呆れるほどにそうせそばに伸びる伸びる、あ、ごめんごめん、そうなる、そりゃそうなる、そば食べてる時に歌う歌じゃない。あ、じゃあ鐘の音が聞こえてる除夜の鐘、一年の終わりに嫁はんに愛を伝えますか。紅白もやってるし、今年も一年ありがとうな、街は今眠りの中、あの鐘を鳴らすのはあなた。お坊さんやね、これはお坊さんやね、嫁はんじゃないもん、あの鐘を鳴らしてんのは。ねえ皆さん、ラブソングどこで歌ってるんですか。ラブソング効果ないんですよ。だって今日はちょっと女性の方は少ないですけれども、こんだけ今日僕ラブソング歌って、僕とクリスマス過ごしてもいいよっていう方いらっしゃいます。はい、いや、おっさんやな。いやいや、どういう目線で見とんの。女の子いらっしゃいます。ほら、ラブソング効果ないんですよね。ラブソングこんだけ歌っても結局クリスマスもね、お正月もね、一人で過ごさなきゃダメなんですよ。だから僕悔しいから、これだけは言わせてください皆さん、良いお年。
しよう。いや、もうええわ。どうもありがとうございました。